特定できるわけですね。で通常3日以内で回復、もう全然ピンピンしますよというような感じですね。そしてノロウイルスの特徴です、非常に小さいということです。まあ、ということは戦場に落ちにくい、浮遊しフラフラと浮遊しにくいということです。失礼、浮遊しやすいということですね。またずいぶん昔の話になりますけれど、小学校で食中毒事故、ノロウイルスの食中毒事故が起きました。自称当然のこと、小学校の子供たち吐きますよ、ね、吐いた時先生が掃除します、雑巾掃除します、雑巾で掃除します、雑巾を洗って絞って縦掛けときます。そしたらその後風下にある教室の生徒がノロウイルスにかかってしまったという報告があります。もうすごく浮遊しやすい、小さい浮遊しやすいというところですね。そして人の腸管のみで増殖します。食品では増えません。食品に100匹ついたら100匹のまんまです。卵焼きに100匹ついても100匹のまんまです。人間の腸管は特に十二指腸のあたりで増えるんですが、もう猿でも犬でも猫でも増えません。もう人の腸管のみで発育する、増殖するということですね。そして感染力が強い、で10から100個で感染するということです。非常に感染力が強いということです。から、まあ、感染発症に差がある、感染しても発症しない、ということで不健性感染といいます。これ最近で言えば健康保菌者といいます。不健性感染、ピンピンしているのに菌だけ持っているという状況のことですね。それでも菌は排出してます、ウイルスも排出します、トイレ行っても出ます。でその人が次にかかったとしたら、いやその人は症状が出てしまうということで、ピンピンしているのに、まあ、菌を排出してやるということですね。それと症状消失後ウイルスを排出します。排出してから2週間から1ヶ月程度便中にウイルスを排出しますということですね。まあ、ほんのちょっと濃く過ぎでももう1億個という量が出てきてしまいます。で特に店とかでかかった人、怪しいなかかった人がおるなって人、特に即に連絡をもらってするんですけれど、もう全然そういう人はピンピンしてますよ、働けますよって言うけれど、あんたは今菌を持ってるんで、持ってる人を仕事させるわけにいかないということで、自宅待機ですね、自宅待機してもらってます。まあ、その間何日かおきに検便をして、それが陰性になるまでは仕事ができない、長い人は1ヶ月ぐらいかかってますね。その間私たちは検便のお金に10万円ぐらい使うんですよ。ものすごいやっぱり金額がすごかったですね、あの頃は。それから、まあ、それとその人が触った厨房なんていうのを全部消毒してもらってるということですね。でそしてアルコールが効きにくいというのが特徴です。アルコールが効きにくい、アルコールシュシュシュ振っとったらいいわというようなもんじゃないんですね。これはジアエス酸ナトリウムが有効ですので、もうジアエス酸ナトリウムは、普通の市販薬で言えばハイターとかから、まあ、ピューラックスとかそういうの売ってるやつを、まあ、本当に言ったら 200ppm ぐらいに薄めて、消毒をするんですが、まあ、用法用量を持って使っていただきたいと思います。そして加熱ですね。これ中心温度85度から90度、90秒以上の加熱が必要になります。まあ、食中毒菌の中でもほぼ高い温度で死滅してもらう、死滅するということですね。それからノロウイルスの大きさですね。これノロウイルス非常に小さいというのは先ほど言いましたけれど、もう皆さんの手の中のシワ、指紋の一シワ、これが、まあ、金剛山ぐらいの大きさと考えていただいたらいいかなと思います。指紋の一シワ、そして